投資の可能性をすべての人に児玉です。今日は利益につながる株の神サイトトップ3を発表していきます。こちらのサイトはですね、私が実際に使っているものでして、すべてスマートフォンで見ることができます。リンクの方もですね、概要欄に載せておきますので、ぜひですね、やってみたいなと思った方は概要欄見てもらえばというふうに思うんですけれども、まあ初心者というよりかはもう実際にやっている人に対してですね、役に立つねツールになるかなと思います。まあ情報源に近いものにはなるんですけども、やはりですね、株式投資はですね、まあ数字事実ベースですね、分析することが大事なんですけども、分析とかまとめるのって結構大変ですよね。まあ自分でね、Excel やノートをね使ってみてもいいんですけども、そのですね、煩雑な情報整理をショートカットして忙しい中でもですね、投資判断できるようになりますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは指導実績1万9000名以上の私がですね、まあ、投資教育の経験をもとにですね、初心者でも始めやすい高配当増配株の投資について取り上げていきます。個別銘柄のですね、情報分析や日々のですね、投資で役に立つ情報の使い方なんかお話ししてきますけども、やっぱり大事なのはですね、暴落時に安い時に買って、あとはですね、長期で利益を伸ばしていくということです。これは短期トレードでも中長期のね、投資でも全く変わりません。最も大事な暴落時の拾い方、そして有料銘柄の見つけ方についてですね、具体的な講義動画をこちらの公式 LINE の方で無料プレゼントしています。銘柄選択に根拠を持ってやりたい、高値掴みをせずですね、いいタイミングで売買をしたい、仕事が忙しい中でも何とかしてですね、将来の老後資金の資産形成をしたいという方、概要欄の方にですね、 LINE のリンクがありますので、ぜひ友達登録をしてみてください。それでは本題でいきます。利益につながる株の神サイト第3位がポートフォリオトレーダーです。自分の持っている保有銘柄をですね、円グラフなどで見ることができる便利なサイトというかツールになります。まあ、アップストアやプレイストアのですね、ダウンロードできるんですけども、もうこれ一つで、まあ、銘柄の保有割合や損益、資産額などがですね、もう一目瞭然でわかります。無料版と有料版があるのですが、1700円買い切りで有料版を買ってください。無料版も使えるんですけれども、3つしかね、銘柄登録できなかったりしますので、まあ、まずそれで試してですね、いいなと思えば、1700円でですね、有料版を買って試してもらった方がね、いいかなと思います。特にですね、株を長くやってると、まあ、証券口座も返ってくるし、銘柄の数もね、増えてきたりもします。そうするとね、自分がそもそもいくら株にね、お金を使ってるのかとか、資産額全体でどんなバランスになってるのかっていうのをですね、把握するのがね、大変になってきます。以前も私は Excel でですね、管理はしてたんですけども、どうしてもですね、入力漏れがあったりとかですね、株価が変動すると割合も変わってきますからですね、そこの把握はですね、簡単ではありませんでした。証券口座のですね、管理ツールももちろんありますけども、それをね、連動させるとなるとまたちょっと難しいですよね。このポートフォリオトレーダーを使ってもらいますと、もう証券口座を横断して、自分の持っている銘柄の損益や割合をですね、リアルタイムで反映されていきますので、非常にですね、管理がしやすくなります。しかもですね、日本株だけじゃなく、米国株、中国、インドなど世界中のですね、株式、ETF をですね、反映させることができますので、資産のですね、一元管理という点でも非常に便利です。国によってですね、当然通貨も変わってきますから、ドルやですね、まあ、ユーロなどで建てた株式が日本円にすると合計いくらなのかとか、そういったこともですね、わかります。セクターごとにですね、銘柄の割合をね、見ることもできたりします。まあ、難点があるとすればですね、都度その銘柄を登録しなければいけませんので、そこがね、煩雑かなというふうには思います。私もですね、そんな頻繁に売買しないので、まあ、注文するたびにですね、このポートフォリオトレーダーに、まあ、登録はしているんですけども、デイトレをしている方とかはさすがに、ね、難しいかなというふうには思います。まあ、ただ、私の視聴者さんであれば、まあ、多くはですね、持ちっぱなしの投資をしたいと思っている方が多いかなというふうには思いますし、投資の、ね、失敗のほとんどは資金管理のミスでもありますので、自分のですね、全体感を把握する上でもですね、ポートフォリオトレーダーぜひね使ってみてください。利益につながる株の神サイト第2位がストレイナーです。ウェブサイト、アプリとあるのですが、上場企業のですね、決算を中心に国内外の経済ニュースなどのですね、要点を分かりやすくですね、まとめてくれています。とにかくですね、もうグラフが美しいんですよね。最初ね、ツイッターで私知ったんですけども、もう感動しました。何よりね、見やすくて、上場企業のですね、決算っていうのはもちろん確認しなければいけないんですけども、要点をまとめて、かつね、図で表してくれるという点が非常にですね、優れています。上場を控えたような話題の IPO もですね、記事で特集してくれまして、事業内容や業績推移なんかもですね、見せてくれます。勢いのですね、IPO というのは、長期の投資対象としてもね、考えられるんですけども、どうしても事業内容がですね、見えづらかったりとか、どんなことをね、やってるのかイメージしづらいと、やはりね、投資はしづらいです。ただですね、このストレーナーがあればですね、そういったグラフはもちろんですね、まあ、ニュースの要点だったりとか、決算のまとめ、注目のスタートアップなど、まあ、様々なですね、情報を一元して見ることができます。日本株もそうですが、話題のですね、米国株にも対応しています。例えば、少し前に話題になりましたが、米国のですね、ゲームプラットフォームのロブロックス、メタバース関連の成長企業として期待されてますが、まあ、いまいち想像がね、つきづらいという方もね、少なくなかったかなと思います。なんですが、まあ、その業績推移もそうですし、
し、あとはですね、ユーザー構成ですね、日本語でですね、端的に分かりやすくまとめてくれています。というか13歳未満が半数というのはすごいですね。まあ、さらにですね、実際どのような事業を行っているのか、その期限からですね、サービス内容までですね、日本語で見ることができますので、最新のですね、米国のテック企業に投資をしたいと思っている方にはですね、非常に便利な情報源となります。まあ、株の情報源というと、こういったまあ YouTube や、ね、Twitter なんかもあったりしますが、私もそうですが、少なからず個人のですね、解釈が入ってしまったりもします。客観的なデータをですね、まあ、端的にまとめてくれる存在というのは結構貴重なんですよね。有料版をですね、登録してもらいますと、オリジナル記事やですね、成長株に特化したですね、情報を見ることもできたりしますのでですね、高配当だけじゃなくですね、長期で大化け銘柄を狙いたいという方にはね、必須の情報源になるかなと思います。月2178円からですね、見ることもできますし、年間だともう少し、ね、安くなりますので、一度検討してみてもいいんじゃないでしょうか。利益につながる株の神サイト番外編は世界の株価です。これはですね、知ってる人もね、多いかなと思ったので、もう番外編ということにしたんですけれども、便利なので一応挙げておきます。サイトの名前の通りですね、世界の株価がですね、もうずらっと並んでいまして、1ページでですね、見ることができます。日本米国の株価だけではなくですね、ドル、ユーロといった主要な通貨、日米の金利やゴールド、さらにはですね、ビットコインや原油などですね、様々な金融商品のですね、値動きをですね、見ることができます。ちょっと、ね、上になっちゃったんですよね。こうタブをね、変えていくと、日本とアジアだけとかですね、あとはコモディティだけとか、そういった感じでですね、調べることができたりもします。私はですね、この世界の株価をもうブックマークしまして、朝起きたらですね、必ず開いて見るようにしています。例えば金利が上昇することによってナスダックがですね、下落したりとか、日本の時間外でですね、このダウ平均が動いていることで、日経先物とか、あとは CFD がですね、それに影響されて動いていることもね、分かったりしますので、こう関係性がですね、見やすくなるってことですね。クリックするとチャートもですね、出せますので、まあ、そのままですね、まあ、テクニカル的な分析もしてもいいですし、値動きのね、推移を見ることもできます。サイトの左横にですね、まあ、楽天証券の経済カレンダーもリンクされていますのでですね、重要な経済指標なんかもですね、ここで確認することができたりもします。投資に限らずですけども、日々ですね、触れていくことでですね、感覚が養われていくという部分はどうしてもあります。最初はですね、個々の指数のですね、詳細が分からなかったとしても、まずは見つけることでですね、まあ、相場の動きがね、分かるようになってくるかなというふうに思いますので、この手始めとしてこの世界の株価使ってみてください。利益につながる株の神サイト第1位がマネックス証券の銘柄スカウターです。これはね、もう外すことができません。私のですね、もう投資の必須ツールです。とにかくですね、もう情報が豊富で見やすい。個別銘柄一つとってもですね、基本的な株価指標の情報から最新のですね、アナリストがまとめた決算のレポートなんかも見ることができます。知らない企業であったとしてもですね、どのような事業をですね、展開してきたのかというところですとか、長期のですね、業績の推移もですね、見ることができます。過去10期のキャッシュフロー推移や、貸借対照表の変化、償却資産や有利子負債のですね、推移なんかもね、見ることができます。業績の数字だけで言えば、まあ、株単でもね、見ることができるんですけども、まあ、あくまで数字の羅列なので、一応ね、変化はわかりますけども、やっぱりですね、グラフにしてもらった方がですね、一目瞭然なところはあります。スクリーニング機能も充実してまして、高配当、優待もですね、狙いたいという方であればですね、このような形でですね、条件を設定して、銘柄をですね、絞り出すことができたりもします。予想配当利回りと、あとは株主優待のね、有無なんかですね、見ることによって、銘柄のスクリーニングの効率化にもなります。銘柄の比較なんかもですね、登録することによって横一列ですね、見ることができます。まあ、指標をそもそもどう見るかってことはもちろん理解しなくちゃいけないんですけども、それを分かった上でね、やるんであればね、非常に比較もしやすいです。まあ、それ以外にもですね、国別の売上構成や事業別のですね、売上構成で、それがね、おのおのどのように伸びてきたかというところ、推移、直近の業績予想のですね、修正の推移なんかもね、見ることができます。きっかけがね、誰かからの情報だったりとか、ツイッターからのですね、情報で銘柄をしたとしても、一旦この銘柄スカーターにですね、落とし込むことによってですね、企業の情報をですね、詳しく見ることができるようになります。もう超便利ですね。おまけに中国株と米国株ね、あったりしますので、もうこの銘柄スカーターはですね、私も日々使っています。まあ、ネックとしては、マネック証券をね、開かなければいけないっていうところではあるんですけども、口座開設自体はですね、無料ですし、概要欄の方にもですね、リンクがありますのでですね、よろしければ、マネック証券、口座開設して、銘柄スカーター使ってみてください。はい、ということでね、以上となります。いかがでしたでしょうか。まあ、情報収集は特にですね、その個人の解釈なのか事実なのかっていうところですね、しっかり見分ける必要がありまして、客観的な数字とできるだけ短時間で効率よくですね、収集するということが重要になっています。まあ、結局スキルを習得するにはある程度時間を使わなければいけませんけども、忙しい中ですね、投資をやってる方も、ね、いらっしゃるかなと思いますので、今日紹介したようなですね、サイトツールぜひ使ってみてください。それからですね、こちらの公式 LINE の方で私がですね、得意としている暴落時に有料銘柄を拾って、そして長期で資産を伸ばすですね、投資法に
について、こういう動画を無料プレゼントしています。最近ね、リニューアルしまして、より分かりやすくなりました。ぜひですね、概要欄のリンクの方から友達登録申請をしてもらってですね、見てもらえればというふうに思います。それからですね、本日の動画をね、ご覧になってもらっていいなと思った方、ぜひチャンネル登録とグッドボタンもよろしくお願いします。まあ、これからもね、役に立てる動画をどんどん出していきたいと思いますので、よろしくお願いします。では次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。バイバイ。